です。波が今ビニールハウスや住宅を飲み込んでいくところです。スマトラ島沖の巨大地震で起きたインド洋の大津波の時もこのように瓦礫と海水が一緒になってですね、津波というよりも土砂の塊となって流れてくると、こういう状況があります。この場合は通常の木造の民家では押し流されてしまうことがありますから、もし避難する際にはコンクリートのしっかりした土台の3階以上の建物をそちらに避難することが